はい。じゃあ、両手とも取られてしまった場合です。これは相手の肘が開いたら閉まっちゃいますので、肘が開かないように手で、相手の肘を締めてしまいます。実は締めてきたまま。これで締まりません。で、あと、おままだときついんで、相手の頭がない方にブリッジして、返せばいいですね。はい。ありがとうございます。